アルバイトをやるほど時間がない。インターネットのビジネスもやってみたけどうまくいかない。そんなあなたにおすすめなのが YouTube を使ったビジネス。詳細は説明文のリンクよりご確認ください。売り切れ嘘。湯川でございます。この度はドリームキャストの生産が追いつかず誠に申し訳ございません。なんとかしてよ。はい、この責任を取りまして私専務降格となりました。降格？どうしてあなたが責任取らなきゃいけないの？なんでだろう。そんなの関係ない。言ってくれ。ごもっともでございます。しかし滝沢君、みんなごめんね。しょうがねえな。素敵。